ってきてみようかね。ちょっと食べてみる。ほら、プシュン。違うか。ちょっと待っとって。これ持ってきましたけどいかがですか？これも違う。どう？あ、これ食べる。あー、ルカシェンだが。あー、気分が違った。ご飯が違ったの。そっかそっか。おいしいね。お腹空いたね。あ、ごめんごめん。お汁切ったね。頑張れ頑張れ。うん。頑張れ頑張れ。おっしゃ。うん、つらいな。いい子ちゃんだ。頑張れ頑張れ。あー、つらい。あー、痛い痛い。痛いね。はい、どうぞ。もうちょっとだけだけど頑張ると。あー、痛い痛い痛い。頑張れ頑張れ。あー、痛い痛い痛い。あー。
こしゃんなんか食べると耳がつらいって言うよ。ねしとかな。タンくん、それねしたらこうしゃん痛いって。タンくん心配しいよね。